もでかいの開いたね。さあ壁見てごらん。帰り好き。パパ見て。うますぎる。うまい。いいことだ。誰？おいしい？そう、飴で作ったんだって。すごいね。はい。いいよ。下に向かってふーって。あ、いいじゃん。なんか真っ赤じゃなくて白に赤いマーブル模様みたいで。可愛い可愛い。すごい。うん。すごい、やったね。でかい。あ。やっほーり好き。
屋根がある。やっほー。ここだけでもいくぞー。パパこれできるかな。なんでパパが話してるの？大人だから。大人だからか。ほら、なんで？お、前の花。前の花取るよ。うん。よし。食べよう。うん。このチョコ大きい。マジでやろうとしてる。姉さんはボー。はいやボーボーボー。なんで食べてるの？ほらいっぱいあるじゃん。はいやー。はいやー。おりゃー。ちょっと待ってね。やめ。あれつけ出さないと。いい。よし。牛肉。牛肉。ダーン。牛肉。食べていい？ダメ。牛肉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 。はい、牛肉。牛肉。そういう牛肉。なんだかパス。パス。じゃあ俺か。ので。YouTube のあの人かい。ヒカキン。キリギリス。はい、牛肉。いい感じなんじゃない？なんか袋が出回ってるよ。熱いよパパ。あ、そっか。取れそうだな手で。熱い。熱い。ここ一番熱い。いい感じじゃない？わ